波の音がすごい。皆さんYouTube 見てくださってありがとうございます。誰って思ってる方もいらっしゃるかなと思って簡単な自己紹介をしますね。名前は森口彩乃です。34歳です。仕事は役者をやっています。実家は伊豆諸島の八丈島というところです。生まれは北海道なんですけど、もう両親も八丈島に住んでいて、ほぼお盆とかお正月とかは八丈島にみんな帰っているので、完全にふるさとです。母の生まれが八丈島なんですよね。最近海の近くに引っ越してきました。なかなか思うように頻繁には八丈島にも帰れていないので、海がとっても恋しくなって海の近くに引っ越そうと思いました。でも引っ越して本当に良かったです。自転車で海までは結構かかるんですけど、体を動かすのが大好きなので毎日爆走して来られる時は海を見に来ています。YouTube どんどん頑張っていろいろ上げていきたいなと思っていて、なかなかね、海とかってみんな思うように簡単には来られないだろうから、なんか海にまつわることだったり、もちろん八丈島の素敵なところだったり YouTube で皆さんにお伝えしていけたらなと思っておりますので、楽しみにしていてください。コメントとかも書いてくださっているので、どこかでコメントをお読みしてお答えするっていう動画も海とかでまた撮れたらいいなと思ってるので、気軽にコメントも書いてくれたら嬉しいですなんか海だからさ、一人だしすごいおしとやかに喋ってるけど、普段すごい子供みたいにはしゃいでるので、そんななんか自然体なね姿もちょっとずつあ、ヘチマ怪獣とかは言わないでまあ一応34歳なんだね。なんかあんまりアホちゃんな姿ばっかり見せられないなと、思ってるんですけど、好きな食べ物はチョコレートとステーキです。フランスパン最近肉ってほんと美味しいなって、思うようになりました。はい。彩香とも最近あんまり会えてないのでステーキ食べに行きたいな。ありのままの姿が一番魅力的じゃない？人間ってきっと。なんかこういうね、自然と森口とっていうのは YouTube がいいかなと思って始めました。一番はやっぱり実家の八丈島の素敵なところだったり、八丈島での暮らしとかってどんな感じなのかなってよく聞かれるんですよ。なんかお仕事の現場でもそうだし、お友達もそうだし、出会った人みんなに必ず八丈島行ってみたいけど何があるの？何が美味しいの？コンビニってあるの？
らずと言っていいほど聞かれるので、コンビニはまずありませんよ。でもスーパーとかストアとかは、あるので、もっと運動しないとな。 YouTube、 そうだね。特にこの辺の海はトンビ